トロイの木馬。パニック、イン、マガジン。はい。カレッジレディオジャパン、CRJ 委員会で発行しておりますフリーペーパーパニックインマガジンピムの編集長の東くんです。こんばんは。どうもこんばんは。今日はね。はい。今まではほら、ゲストが来てカチッとした雰囲気で番組作ってたけど。あ、ミュージシャンの方々がね。そう。いろいろと来てくださってましたけど。うん。今日はね、なんかもっと楽しいね、学生らしい。もっと楽しいって、じゃあバンドの人が来たら楽しくないみたいじゃないですか。いや、楽しいんですけど、やっぱ緊張するじゃないですか、僕なんか。あ、そうかそうか、今日はリラックスしてね。リラックスして。はい。はい。そういう感じでね。あ、じゃあ、君の学生仲間を。そうですね。呼んできた。声楽の仲間を。あ、声楽の仲間ね。はい。誰が来てるんですか？こんにちは、あずまくんの大ファンの、相沢ひろみです。はい。こんにちは、私はあずまくんについ先日振られた。溝口貴子です。あ、私も振られたんだった。あずまくんってのはそういう風にしょっちゅう女の子を振ったりしてるんですか？いや、そうじゃなくて、どうも最近本命の彼女とうまくいってるらしくて、私たちはずっと追っかけやってたんですけど、振られちゃったんですよ。もうね、手のひら返したよ。誰なんですか？すごい可愛くて、私たちなんかとても太刀打ちできないような。あら、ま、あなたたちのように可愛い人よりももっと可愛いんだから相当可愛いんでしょうね。女優さんかと思いましたよ、私。あら、そうなんだよ。あ、どんな女なの？え？いやいや。いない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 。なんか猫のように気まぐれで、そこが見えてるっていうのかなとか。そうなの、猫が気まぐれなんですね。この二人とはどういう知り合いなの？え、この二人はね、まあ CLJ のメンバーなんですよ。あ、そうなんですか？あ、じゃなくて、追っかけやってて。追っかけやってて。昔、東さんが、ラジオ番組やってた時に。一緒にね、この、相沢っていうことは、週替わりで。週替わりで、やってたの。番組を。あ、番組を。チャートの番組ですね。表向きはそうで。あずまさんに憧れて、私も後をついて DJ をやらせてもらったんだけど。あ、それで、すっかり尊敬しちゃって。そうなんですよ。プライベートでも付き合いしていただいてたんだね、あずまさんにね。いや、そうじゃなくて、振られたからお付き合いはしてない。あ、できなかったんだ。じゃあなんで来るんだ、みたいな。あずまくんって気まぐれですからね。はい、そうです。一回付き合った女捨てちゃうともう二度と会わないんでしょ、普通。え？あ、そうです。なるほどな。というわけで、あずまくんの推薦の曲を、CRJ のチャットの中からご紹介していただきます。はい。やっとね、メジャーデビューしたオリジナルラブなんですけども。俺昔一緒にライブやったことあるんだよ。あ、そうなんですか。でもその頃のオリジナルラブってね、なんか、4人組でね、ネオ GS と呼ばれてたんだけど。ネオ GS？ そう。ファントムギフトみたいな。そう、ああいうね、仲間だったんだよ、オリジナルラブってもともと。実はそっからできて、それが全然変わっちゃったんですよね、この2、3年の間に。ああ、全然今ね、洗練されてね。そうそう。ボーカルの田島くんっていう人も一回ピチカート5に入ってたんですけども、うん、それですっかり人間が変わっちゃって、うん、オリジナルラブって昔からあるバンドなんだけど、田島くん以外のメンバー全員変わっちゃったのが結局。あ、そうなんですか。うん、じゃあ名前だけ残ってっていう感じなんですか。そうそう、今はなんちゅうんですか、あれはディープな、ファンクっぽいね、なんか。そう、ジャージーな雰囲気って。そうそう、ね。大人のバンドに変身って感じですけどもね。はい。お二人はどうですか、オリジナルラブとかは。知りませんか？あんま知らんみたいですね。じゃあいいですね、行きましょう。はい。オリジナルラブ、ディープフレンチキス。そうさ、
はい、ディープフレンチキスオリジナルラブでした。はい。はい。いいですね。いいですね。たまには僕らもこういうのをね、聞かないとね。うん。いつもガチャガチャしたロックばっかりでもな。そうですね。なんですからね。うん。二人はどういう音楽好きなの？私たちは、ロックバンドみたいな。私たちはって別に二人趣味が一緒である必要ないんだよ。あ、でも一緒なんです。バラバラに言ってくれれば。ゲッテモノなんですよ。そんなことない。そんなことはないですよ。ソフトバレーとかね。オリジナルラブ良かったです。もう最高でしたね。心が現れるよっていうのかな。でもソフトバレーいいじゃん。なんで、なんでゲテモノなの？あのダンス嫌いですよ、僕。こんな言うの。ね、かっこいいよね。ボーカルがいいんですよね。脇の人は？あの、金髪の。森岡さんは大好きなんですけど。そうですよね、やっぱりね。でも、オリジナルラップ良かったです。あ、そうですか。そう。私もコンプレックスとか、吉川晃司とか、小田裕二さんとか大好きなんだけど、でも一番好きなのはオリジナルラップですよね。何言ってんだかわかんないな。でも、二人ともほら、ケンソーさんが出てる映画見たっていうね。そうなんですよ。ケンソーさん見たくて、初日の10時から並んで見たんですよ。主演だっけ、あれ。就職先生異常なし。もう30秒くらいしか出てないんです。あ、舞台挨拶には残念ながらいらしてなかったんだけど。僕そんなのじゃなくて、ちゃんとね、別にテレビのドラマとかでもっといい役で出てるのがありますからね。そういうの見てくださいね。あ、そういうのエアチェックしていつも見てます。そうそう。あと僕も今度自分で CD 出してライブやりますからね。来てね。よろしくね。絶対行かなきゃ。ほんとね。来ないんだよね。差し入れ持ってきます。差し入れ持って絶対来ますよ。何が好きですか？もう僕ね、バナナとかね、あとメロンとか。あのね、バナナのがいいな。バナナのお菓子があるの。それを。あと、バナナカステラ。バナナカステラっていうのがあるんだ。そういうの朝から食べる人ですよ。うん。皆さん、ラジオ聞いてる皆さんこれ。ね。プレゼントをね、バナナカステラ。バナナ、そうね。視聴者の方もぜひ、とか。あずまくんはよく女の子をそうやって電話で誘ったりするの、そうやってっていう言い方もないけど。そうやってっていうか、人が寝てる時に電話とかを、迷惑を顧みずするようなことは全くないですね。女の子に電話聞いた次の日に、いきなり電話するってこととか、しないです。考えられないです。あと、よく知らない子をデートに誘うとかいうようなこともしないし。そう。したことないよ、そんな。CRJ ってのはどうなんですか？そういうふうに、女の子同士、男の子同士、あるいは異性でもそういう、メンバー同士での付き合いってのはどれぐらいあるんですか、プライベートには。さあ。100発100中かな、地下では結構あるんじゃない？地下では。僕は知らないけどよく。どうなんだろう。例えばそのチャートを作るためにみんなで集まって話し合いをしたりするわけだろ？うん。そういうところで、まあ話し合いとかしながら今日飲みに行こうかとか言って、とか言っちゃったりするわけなの？そうですね。まあ、あずまくんは地下で何かしてるみたいですけど。あ、でもあずまくんとか健翔さんのようにこう素敵な人がいないから。ああ。それで、みんなで、こう、話し合うわけじゃない？で、プライベートなこととかも話し合うわけ。例えば、どこに行ってもみんな音楽の話しかしないとか、あるいは、お互いのね、彼氏いるのとかそういう話もするとかっていうのはどうなんですか？彼氏いるの？そうでしょ。やっぱりそれは個人的に電話をするという。あ、そうか。みんなで集まってそういう話をするってわけじゃない。そんなのしないんじゃないですか。やっぱ地下でね、やらなきゃそういうの。やっぱり普段みんな音楽の話ばっかりしてんのか。いや、そういうわけでもない。そういうわけでもないのか。何の話してんだ、みんな。みんなバナナカステラ大学生とか。そうそう。ねえ、ケイゾーさんがシシドロミと一緒にポコペン先輩とか言ってラジオ出てるとか。そんな全然視聴者の方にわからないような、先に、しかも先に繋がらないような話に振ってもらうと困るじゃないか。みんながよく一番話してることっていうのは、シシドロミの今度の歌が、そうね。すごい可愛いとか。あ、そういうもう、すだらもない話を。あ、そうですね。音楽の話か。それは音楽の話ですね。ところで、次にご紹介するあずまくんのご推薦のナンバーは？フィッシュマンズなんですけども。はい。ミュートビートの小玉さんっていう人がプロデュースして。はい。まあ、ほんとね、ミュートビートっぽいなっていう音なんですけども。まあちょっとスカっぽいね、感じのバンドですけども。最近人気急上昇中。そうですね。そのフィッシュマンズ、ひっくり返ってた二人。
い、フィッシュマンドでした。ね、はい。フィッシュマンドビデオもね、可愛いのでね。そうですね。あれもぜひ見てほしいですね。なかなか、ね、うるさい二人が来て、今日はどうもすいませんでしたね。いや、本当に。ね。うん、もう僕も楽しいですよ。女の子を前にして喋ってるとね、やっぱりね。今、クッキーも差し入れてもらっちゃってね。うん。何ですか、これは。可愛らしいクッキーですね。クッキー、おばさんのクッキーね。うん。うん、というわけで、あずまくんの方からお知らせ。食べながら喋らないでくださいよ。というわけで、あずまくんからお知らせ。はい、パニックイマガジンね、欲しい方。実はこんな人間じゃないですからね、この二人はちょっと。こんな人間で。もうなんか本当誤解されてるような、これで不安が減りそうな。不安がね。しますけども、はい、パニックイマガジン欲しい方と、最近お便りが少ないんで、このコーナーに対するね、意見とかね、いろいろ。あずまくんへの個人的なお便りもね。そうです。お二人はお名前なんて言うんでしたっけ、あずまひろみです。はい。みそぐちたかこです。じゃあ、ひろみちゃんとたかこちゃんへのお便りもどんどんお待ちしてますね。はい。はい、このコーナーに。はい。郵便番号100番、東京都千代田区永田町2の48、プランニングコスタ内、CRJ 委員会、ピム欲しいの係まで、どんどん送ってください。はい。パニックインマガジンのコーナーでした。トロイの木馬。